やっと着いたよ。なんて書いてんのよ。岩内ブルワリー&ホテル。ホテルビールもつってんだろ。はい。とりあえずは。ビールがメインですね。はい、まあ今日はまだ朝早いからちょっとビールは飲めないけどさ。ただ中のさ、ビールの工場見させてもらおう。あ、はい。お願いします。見させてもらおうぜ。はい。地味でなく。はい。とりあえずな。よし、行こう。よし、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 なぜ？これ声かけても撮ってんの？はい。そしたらこれでバーッと撮る。はい。ホールも。よし。早くしろ。よし。綺麗にしてるな。すごいね。こういう感じだよ。すごい。今度ビール飲まなきゃかな。はい。来てしっかり。はい。すごいね。ここはやっと着きました。金次郎ちゃんとこ着きました。お疲れ様です。やっと着きました。よろしくお願いします。お願いします。暑いです。はい。日差し。あんとこで急に暑くなったのよ。わかんないです。日差しが。とりあえず入れるか入れないか中入ってみよう。はい。ちなみに俺の家あるかな。暑い。これは聞いてるな。暑い。おはようございます。今日は。よし。はい、今日は。イエーイ。お前の好きなお前、アイスクリームだよ。食べたいだろ。あら。お、ほら、見てみる看板。ね。お、やってる、やってる。お姉ちゃんやってるの。な、ほら。すごいだろ、この建物。はい。そんなちょっとだけ。よっしゃー、到着。腰が痛い。イエーイ。やっと着きました。よし、行ってみよう。はい。ね、おいしいの食べるかね。頑張ってるな。まいどー。毎度毎度毎度、はい、はーい、今 YouTube 撮りながら来てるんだ。YouTube 撮りながら来てる。おいで。この間なんか港さんのところに寄ってたのは見ました。見たの？うん。どうやって？港さんの SNS でこんにちは。あ、そう、うん、お姉ちゃんだよ。え、
イエイ。映ってんの？はい。そうだよ。まだアジサイ咲いてますか？咲いてる。これがあのドライフラワーになってる。ねえ、いやー一番。あ、持ってきそう。何持ってきたらいいか大変来るんだね。いや、見頃の時期にね、行きたかったんだけど、うちも臨時営業ばっかりやってる。なんだそりゃ。いやいや、今年こっちに人の流れたくさん来る。よくなくて。よくないの。だからもう休み返上して開けないことにはっていう感じなの。大変だと思う。私はね、ちょっとしんどい。少ない。ミニ丼やってるお店とかも、人の流れよくない。そうですよ。だって、お前俺ば取ってんのかお前。はい。主役は板さんですか。まあね。何食べる？俺はいらないけど。いや、僕は。何でも食べて、売り上げ教育したってないよ。サンタさんも。おった、頑張ってるからね。かわいいね、相変わらず。ありがとうございます。誰も言ってくれないんです。どうしてそんなかわいいの？ね。そしたら、アイスクリーム2つ。アイスクリームって。アイスかな。コーン、カップ、どちらにしますか？僕、カップで。カップ、はい。なんか、受け止めはいいんだよ。はい。取ってる。当面、クマ乗っかってるのもあるんですよ。これ何が、自分で描いたのか。いや、友達が描いてくれたんです。上手ねえか。いや、絵描くの仕事にしてる人ですから。あ、そうなの。プリンソフトクリーム。プリンソフトクリーム。女の人なんだね、これ下な。いや、男性ですよ。そう、なんか女の人が描いてるようなタッチだな。ソフトクリームでよろしいですか。はい。買えるか。買いたいんだろ。毎日。え？抹茶。やっぱり抹茶アフォガード。カップやめて抹茶。はい。はい。プリンソフトと抹茶アフォガードですね。はい。2点で1210円になります。で、クマも掘ってる人いるのこれ。え？クマ掘ってる人。いや。北海道のどこかに、はい、ね、はい、失礼します。1110円ちょうどで割ったりします。ありがとうございます。建物を取って、ん、建物を取って宣伝するじゃない。 ありがとうございます。もうこの建物も今年で終わりなの。え、どうしたの。いや、もう4シーズンやったからいいかなと思って。次はどうするんですか。いや、同じ場所でちっちゃい小屋程度の。あ、そう。なんか寿命みたいのがあるの。寿命みたいのがあるの、この建物の。いや、寿命がないと思うんですけど。何もやめるって。いや、この建物をやめるんだって、今年で。だって、ぐんちゃんやめ。いや、大変ですよ。安くやるとこないのか。どうなの。半分にして安くすればいいじゃんな。8000円とか1万とかのやつ、普通の人食えないでさ。抹茶アフォガードですね。ちゃんとこっち見て食べるね。クマ残ってる。クマ。プリンソフトクリームになります。お待たせしました。ありがとうございます。
はい、どうぞ。えらいな。いいよ。いいよ。いや、俺払いたくない。ありがとうございます。ごちそうさまでした。また。またね。ああ、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。またね、ちゅうの来てないけど。また来ます。今度は私がお邪魔します。いつら泊まってってみんなの。ありがとうございます。どうも。並んでる。すごい。この山の中に人がこんなにトイレでかい立派なトイレ。どうした？え？え？ちょっと行こう。あ、その先まで行かなくていいからさ。上から眺めないと。だって海しか見えねえんだよ。いやいや、それがいいっすよ、ね、ほら、ここにいたな、これ。今ここだからな。そのここまで見てよ。いや、そこまで行かなくても6番くらいまで行けば見えるから。あ、そっか。ああ、なるほど。6番までにするゲスト。6番ってあそこかい。一本道だけど25番。上カズミです。のこれ入場料も何も取んないんだから。何も取ったら誰も来ないのさ。いや、だけどえ外国は取るし。取るの俺らのもんだ絶対。ハワイだ。ただでも行かねえのに。だって海しかないから。悪いけど。え、清掃協力金お一人様100円以上の提供料。知らないよ、俺は。俺お金もらったらいいよ。え、お金くれるんだろ、一人。3人で200円。佢刪除相片嗰啲，你不如我 app 俾你啦。唔係啊，呢啲嘢應該你頭先係啊，唔係啊，佢要你手指模先可以 delete 啲 delete 嘅嘢。你俾佢，你俾佢，唔係仲有啲唔得嘅。係。要影埋相嗰個啊。あんなとこまで行ってる人いるぞ、おい。いや、いるさ。先っぽまで。ほら、向こうまで行って、ちょっとそれまで行って、撮っとくでしょ。え？孫。いや、もう失礼です。いやいや、あの辺まで行って、撮ってきなさい。你看看，望下呢张相，我都不睇。
これをパックにして。これ関係ない、みんなここだけで、ね、帰るぞ、はい、もういい、見てみろ、疲れるから。え、な、こんなもこ見てる。はい。海しかないからさ。そっち取ったってしょうがないから帰るぞ。はい。どう？はい。もういい。はい。この降りようね。もうみんな見たぞ、それ映せば。いいんじゃないの？いいんだと。え？よかったよかった。お前上手に撮れてんの？はい、撮れてる。お前ば撮ってやるか少し。え？孫ほらどっか向こう行って。俺の方が上手だから。向こう行って。え？あ、いい、こっちで見よう。まあ、ドアップで撮ってるから。うん、はい、ポーズ。チーズは？ほら。で、そっちの方の後ろ撮ってるから。いいだろ？かわいいだろ？え？うん。アホか、お前は。え？こっち向け、こっち。チーズは？いいね。よし、帰るぞ。はい。え、こっち行きましょうね。ああ、ほほ。あれ、どこ行ったみんな。ああ。こんな感じか。うんうん。すげえな、おい。いい天気だ。な、はい。上手に人入らないと撮るって難しいな、おい。よし、行こうか。ちょっと入ってんのか。ずーっと上取れば人入らないんだ。あ、よし、登れ。走れ。うん、暑いの。じゃん。あ、よいしょ。どないや。綺麗だ。どっち撮ればいいんだ、孫。え？こっちの方が。そう。あ、まあまあ。こっちかい。え？こっちだな。なあ、もうおめえ海しかねえじゃん。ああ、あれ、ま、うちの孫はどこ行ったんだ。あ、ここが俺が行くのかい。フラフラだね。どうですか？感想は？綺麗ですね。綺麗って、当たり前だよ。高いとこに登ったらみんな見えるんだよ。なもの。はい、チーズ。はい、二人でチーズだよ。あ、かわいいね。俺の取り方の方が上手だよ。はい。お、そっか。あ、ねえ。
え？駐車場がお前こんな前普段の日にもいっぱいだな。え？ほら。あ。え？よっしゃ。よし、したら早く降りてビールでも飲もうぜ。はい。あとも取るでしょ。はい。あとこっちから。